今日はチャプチェを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はチャプチェを作りたいと思います。はい、ということで今回はお弁当のおかずにも使えるチャプチェを作るんですけれども、電子レンジだけで簡単に作りたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。豚ひき肉、緑豆春雨、ニラ、人参、椎茸、玉ねぎ、料理酒、お醤油、お砂糖、鶏ガラスープの素、おろしにんにく、おろし生姜、ごま油、白ごま、お水。ということで今回はこちらの材料で作っていきます。チャプチェはね、普通牛肉を使ったりするんですが、今回は豚のひき肉を使ってお手軽に作れるレシピをご紹介します。なのでこちらは牛の細切り肉とかね、お好みのお肉を使っていただいて OK です。で、あとですね、野菜はニラ、玉ねぎ、人参、椎茸、こちらの4種類入れてきますが、ここにピーマンを入れたりとか、お好みのお野菜を入れていただいて OK です。で、あとですね、春雨なんですが、長さがある時は食べやすい大きさに切って使うようにしてください。それでは早速こちらの材料で作っていきます。それでは早速作っていきます。まずはじめにニラから切っていきます。で、まずね、根っこの部分少し切り落とします。ちょっと切りにくいので半分に切って揃えます。で、そしたらね、だいたい4センチ幅ぐらいに切っていきます。ニラの準備はこれで OK です。続いて椎茸です。椎茸はまずね、軸を切り落とします。そして薄切りにしていきましょう。だいたい5ミリ幅ぐらいに切っていきます。はい、こんな感じに薄切りにします。それではもう一つも同じように薄切りにします。で、この軸の部分なんですけれども、この根っこの部分を切り落として硬い部分ですね。で、これも薄切りにして使います。椎茸の準備はこれで OK です。続いて玉ねぎです。玉ねぎは根元の部分を切り落とします。そして繊維に沿って薄切りにしていきます。はい、玉ねぎの準備はこれで OK です。続いて人参です。人参はまずね、皮を剥きます。そして人参を立ててだいたい5ミリ幅ぐらいに切っていきます。で、そしたらですね、切りやすい枚数だけ重ねてまた5ミリ幅ぐらいに切っていきます。はい、人参の準備はこれで OK です。このように野菜を切ってください。それでは続いて調味料を合わせます。まず料理酒、そしてお醤油、お砂糖、鶏ガラスープの素、そしておろしにんにくとおろし生姜。まずこちらの調味料を合わせます。お砂糖のシャリという感じがなくなれば OK です。それでは電子レンジでチンしていきます。まず耐熱のボウルを用意してください。一番下にまず豚のひき肉で、このように広げておいてください。そしてこの上に春雨、続いて人参、そして玉ねぎ。玉ねぎはちょっとね、ばらつかせておいてください。そして椎茸です。このような順番でボウルの中に入れてください。こちらのニラは最後に入れるので取っておきましょう。そしてここに先ほどね、混ぜておいた調味料を回し入れます。そしてお水も加えます。で、ここにふんわりラップをしてください。1箇所ね、ここに空気の出入り口を作っておきましょう。それではこちらを 600W の電子レンジで7分加熱します。500W の場合はプラス15秒から20秒加熱してみてください。では加熱します。はい、今7分加熱し終わりました。そしたらラップを外しましょう。やけどしないようにね、注意してください。そしたら一度ね、崩します。で、さっと混ぜましょう。このね、ひき肉もお箸でね、ほぐしてください。で、全体を混ぜたらここにニラを入れます。ニラを入れたらニラをね、サンドするように上に春雨を重ねてください。で、ニラはね、電子レンジで加熱せずにこの余熱で仕上げていきたいと思います。そうすることでニラのシャキッという感じを楽しんでいただけます。で、このようにニラをね、ちょっと覆いかぶせてこのまま一旦3分ほど置きます。はい、3分経ちました。このようにニラが少ししんなりするぐらいになれば OK です。それでは最後ここにごま油と、あとは白ごまを入れます。そして混ぜましょう。はい、これで OK です。これで簡単チャプチェの完成です。で、最後ね、味見をして、少しね、味が足りないものがあったら、お好みで加えていただいて OK です。美味しそうに仕上がりました。
はい、これでチャプチェの完成です。こんな感じに仕上がりました。このように具材もたっぷり入って美味しそうに仕上がってます。具材にもしっかり味が染み込んでます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。いただきます。味がねしっかり染み込んでてすごく美味しいです。そしてこのニラのシャキッと感がすごくアクセントになってます。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のチャプチェのポイントです。まずお肉なんですけれども、今回手軽な豚ひき肉を使いました。こちらをですね、牛肉を使っていただいても OK です。お好みのお肉で作ってみてください。そして春雨なんですけれども、春雨はね、ものによって結構ね、長さが長いものもあります。なのでそういった場合は食べやすい大きさに切って使うようにしてください。そして加熱する時のポイントです。加熱する時はまず一番下にお肉、その上に春雨、そしてその後に人参、玉ねぎ、椎茸の順に具材を入れてください。そしたら混ぜておいた調味料を上から回しかけて電子レンジで7分加熱してください。この加熱時間に関しましてはボウルの大きさだったりとか、あとはお持ちの電子レンジでもね適正な時間が変わる場合がありますので、様子を見ながら時間を調整してみてください。そして取り出したら豚ひき肉をほぐしながら軽く混ぜて、その後温かいうちにニラを入れてください。そしてニラを入れて3分ほど置いてください。このニラはですね、余熱で仕上げていただくことでシャキッとした食感を残すことができます。そしてニラがしんなりしたら最後ごま油と白ごまを加えて仕上げてください。今回の分量でいくとだいたい3人から4人分ぐらいあるかなと思います。ご飯のおかずだったりとか、あとはお酒のおつまみ、そしてお弁当のおかずにもぴったりかなと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今回はチャプチェを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。